最初からやっていいですか？やらないでください。神は言っているここで死ぬ定めではないとって戻るんでしょこうやって。あれあれノエルさん昨日もねこの、はい、あのここからはブレイブルーのキャストの皆様と一緒にトークをしていきたいと思います。それでは皆様ご挨拶をよろしくお願いいたします。まずは杉田さんからお願いします。はい、久しぶりにこの会場に来ました。ラグナーザードラッドエッジ役の声優のおじさんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そして近藤さんお願いいたします。はい、ヒロインノエル・バーミリオン役近藤かな子です。皆さんよろしくお願いします。お願いします。そして上田さんお願いいたします。はい、レイチェル・アルカード役上田かなです。今日はよろしくお願いします。お願いします。そして中村さんお願いします。皆さんはじめまして狭間役の中村一です。お願いします。よろしくお願いいたします。そして森さんお願いします。はい、どうも、アキスパスのブレイブルのプロデューサーの森です。よろしくお願いします。お願いします。はじめまして森さん、はじめまして、よろしくお願いします。はじめまして、おかしい、おかしい、お願いします。ブレイブルシリーズ最新作について早速いろいろとお話伺ってまいりましょう。はい、ご苦労様です。いやー、盛りだくさんですね。ご苦労様です。いろんな要素があるからいっぱい聞いていきます。まずはですね、プレイアブルキャラについてお聞きしたいんですけども、今作でついにテルミが参戦追加ということで。参戦ですね。参戦なんですね。はい、はい、このテルミさんについてお聞きしたいんですが、あ、もともと、はい、そのブレイブルーという世界の中で6英雄っていう、はい、存在があるんですけど、はい、まあ、その中の一人に結城テルミという、うん、まあね、すごく悪いやつなんですけど、はい、はい、まあ、そちらの方が、プレイアブルとして、はい、参戦することになりました。なるほど、はい、いや悪いって言ってますけど、はい、悪いなんてもんじゃない、激悪だぞ。激悪？そうだよ。お、うん、俺だって俺 M じゃないのに、はい、M になるかもって思うぐらい強力だからね。で使ってると俺そんなに S じゃないのに俺ド S になれるかもっていうぐらい相手を踏むからね、こうやって。そうよ。そうなんですか。踏みつけるんですね。そう、いや、いい感じでいっぱい踏みつけますね、うん、はい、やられると M に覚醒してやると S に覚醒するっていう素晴らしいキャラクターです、はい、うん、中村さん、テルミさん、はい、踏みつけるんですか。踏み、そうですね、はい、まあ、今回いっぱい踏ませていただいたんですけども、はい、ちょっとですね、収録の時つらかったのはですね、うん、まあ、そんな思い出も話しちゃっていいですか。いいですよ、また聞くときは聞きますんで、また聞くんかい。いいです、いいです、収録の時に何が辛かったかっていうとですね、はい、僕がやってきたはずなのにちょっと今のテルミっぽくないんでもう一回お願いしますって言われたときに、うん、お前らなんで俺ずっとやってきてんのに今更になってプレイヤブルだからってそんなん言うんだよって意地悪だなって思いました。言った記憶があります。何ですか森さん、ブレイブルーは中村に対して激エスすぎますよ本当に。そうエンディングを全パターン取らすんですこの現場は。おー、そうだよ、また何回ネメシスホライゾンって言いづらいとか言わせるつもりなんだよ。そうだね、贅沢ですね。あれ言い訳させてください。あれ今僕は1パターンでいいですよって言ったら中村さんがちゃんとキャラクターに対して気持ちがあるから全部やるっていう風に言ったじゃないですか、その時。あれなんですよね、部分そのラグナーとかそういう風に言うやつが何箇所かあるんですよ。だからそこだけちょっと取らせてくださいって。で、まあ、転用できるところもあるしってなったんですけど、つながりだから、はい、ここだけラグナーのテンション、まあね、レイチェルへのテンションってみんなバラバラなのに、次は行ってるヒャハーってなってるとちょっとおかしいからっていうのは言ったかもしれませんけど、辛かったです。そこはね、でもやりきったんですね。やりきって終わったと思ってたんですけど別なキャラって言われてテルミって言われたんです、うん、そしたらね悪い方だけが独立しちゃったっていう、辛い方だけでできた。本当だよ。森さん、この先ギャグルートまたやることがあったら、今度はいい方だけが凝縮された新しい第三の中村をやろうとしてるだろ。綺麗な中村、ゆうちさんが出てくる。綺麗な中村さんはだってもういろんなところで見てるじゃないですか。どれだよ。大体分かるから言えよ。はい、じゃあストーリーモードがね、まあ、30時間あるということで、まあまあ、その中に相当、まあ、僕だけじゃなくて皆さんですけど、はい、ボイスは取ってますよ、うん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 、なるほど。では続いてレイチェル役の上田さんに、はい、レイチェルどんな
キャラクターなんでしょう、演じてみてどうでしたか。レイチェルは、まあ、あの一番最初のシリーズからずっと出ているキャラクターなんですけども、はい、まあ、最初の方は傍観者というか観測者っていう立ち位置でずっと外から見てた感じなんですけど、はい、今回クロノファンタズマになってからは、はい、そこに一歩踏み込んだストーリーの大元に絡んでくるような行動を起こすようになってますね。相当踏み込んでますよ ね今回、うん、あとミュウというあの近藤さんがやられてるキャラクターがいるんですけど、はい、まあ、このキャラクターがあのゲーム中で出てくる時とかね、レイチェルが後ろについて、そうそう、はい、あんた親になさいみたいな感じのだいぶ肩入れ始めましたね、はい、とにかく近藤さんの演じてるキャラが多いので、はい、あの現場も結構混乱するのね。ミュウミュウってちょっと似てるんですよ。でこれでもしキャストに蝶さんが入ってきたらますます分かんない、ね、そうミュウミュウ蝶ってすいません。はい、続いてノエル役の近藤さんにキャラクターのお話と演じられてみての感想など、はい、そうですね、今回、はい、今作はですね、やっぱりノエルもその椿椿って感じだったんですけれども、うん、いろんなキャラクターと絡むようになりまして、はい、ラグナとあとジンと、はい、普通になんか喋るシーンが出てきました。そうですね、はいはい、それがすごいやりたかったんで僕、はい、こちら限定の今回のボックスなんですけれども、はい、綺麗なイラストを描いていただいたんですけれども、はい、ヒロインねノエルこちらなんですけれども、はい、セリカがですねめちゃくちゃ一番前にいてですね、今姫様がセンターを取ってるわけですよ。姫様が真ん中にいらっしゃいます。ヒロインさん、ごめんね、手の形がいやちょっと16連射的なその方は引退したんですよ。16連射的なタカをやってしまいます。タカっつったな。生放送ですからあまりね、これ生放送なんですか。そうですよ、全国に最初からやっていいですか。やらないでください。神は言っている、ここで死ぬ定めではないとって戻るんでしょこうやって。あれノエルさん、昨日もねこの、はい、スペシャルステージに出られて、はい、ヒロインは私だっていう話をされていたんですけど、はい、レイチェルさんがヒロインではないんですか。どうなん、一応メインヒロインはノエルだから、ノエル立てといた方がいいようです。まあなんで、そうですね。まあですけど限定版の真ん中にレイチェルがいるんですよね、今回ね。いる人がやっぱりヒロインかなとかちょっと思っちゃったんですけど。いや、りょうさん違うんですよ。あ、違うんですか。はい、これはね。いや、だってもう、レイチェル様は取る気満々だぜ。完全にレイチェルさん推しなんですけれども。得点はレイチェルのヒゲ派だぞ、はい、エンドロイド、はい、これはノエルついきましたから。ありがとうございます、これ2回目がレイチェル様です。あるよ得点のサントラだって。あ、シェリカ。おかしいよ。あるって、ある。どっかに なんかノエルのなんかあるって。中村さん探してください、探してください。ないっぽい、本当。あれじゃないですか、ゲーム本体の方がね、あ結構ほらゲームのパッケージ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 にほらあれノエル いなくない。あれセンターに椿いるし、あチェンジじゃないです、チェンジしません、ね、大丈夫です。本作のヒロインはノエル・バーミリオンです、はい、皆さんそうですよね。あーびっくりした、みんな微妙ですよ。おい、どんだけ近藤さんを泣かせたいんだよ。今日の客優しくねえぞ。やばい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 、怖いわ。ゲームをされたらきっとわかると思います。そうね、はい、さあ先ほどからお話しされたラグナさん、はいはい、杉田さんのラグナさんはどんな人なんですか。すべてのキャラクターに対して、はい、やっぱり巻き込まれ型かと思ってたら意外に巻き込む側でもあるんですよ。いろんな人の巻き込まれを全員の巻き込まれにするっていう、だからそういう意味では主人公っていう立ち位置はそれかなって。なるほど、うん、みんなラグナに突っ込んでほしくてしょうがないの。あー、ネタに突っ込み待ちなんですね。突っ込み待ちで自分のことにも文字通り突っ込んできてほしいんだよね。自分のそのやってほしいこととか、はいはい、成し遂げたいこととか、はい、かまってほしいっていうのがとにかく多くて、そういう意味ではまあ いろいろな面倒くさいけどモテモテなんだよこいつはっていうね。なるほど、うん、まあ命がけだけどなっていうね。では次からはアニメの方の質問について入りたいんですけれども、はい、よろしいでしょうか。はい、さあ皆様アフレコ、まあざっくりですけどアフレコいかがですか。あのですね、だって10月からならもうねだいぶほら進んでるでしょ、進んでるでしょっていうのは、鳥さんがアニメのオリジナルって言ったのがまさにすごい、いい方向に作用 してるんですよこれが、はいはいはい、みんなね、例えば小山剛さんのやってるバング殿ってなんか熱くボーンってなって爆発するただの面白忍者だと思うでしょ、うん、
あれね、彼意外に人望があるんですよ、これが。そうですね。そう、部下や村の人がみんなバングドのバン、バングドのバング様みたいな、おかしらおかしらって言って、あ、こんな人なんだってすごいまともなこと言うの、それ。あと欲望、あ、まあ、目の前にでかいおっぱいがあったりとかそういうことが絡まなければ基本的にすげえいい人なんだなって、それはねアニメ見て発見したこと。そういうオリジナルは大関係だ、人間性がもっと深みが出てくるってことですね。あ、もともといい人ですよバング様、ね、あとジンがただの2323マシンじゃないっていうのがね、はい、そうね、あのもう袋をしたら2000っていうような笑い袋みたいなやつじゃなくて、はい、実はちゃんと、実はあの頭いいからねジンは。だから状況に対して何かこう、あ、ここは今行くときだ、あ、ここは引くところだとかね、そういうのを彼の心理描写を見るとなんかジンのことがまた違った見え方になってくるなって。でさらに僕が一番びっくりしたのは、はい、頭が全くぶれないこと、はいはい、うわーもうすげえ、おーやばいすごい浸透圧で俺の中に入ってくるっていう、ね、これはね森さんそうですよね、狭間に関しては。もう狭間は本当にあの結構あの今回のアニメの方なんですけど、はい、まあ初めてブレイブルーやる方にちょっと分かりやすいような形でちょっと構成をさせていただいてるんですよ。まあなんで、まあレイチェルとか狭間とか、はい、結構最初からそうですね、狭間が最初から出てるの私びっくりしたかも。はい、僕もびっくりですよなんかね結構出させていただいてて、はい、で一番最初にそのゲームに出てきた時っていうのはまだその狭間のキャラクター設定がねまだ後々の今の設定にはないような、うん、もうちょっと綺麗な状態だったんですけど、今のブレイブルー現状まで続いてきたブレイブルーを踏まえてからのそのスタートラインなので、はい、もう割とキャッハーなところがもう醸し出されててですね監督たちも、はい、アニメにやることになってからゲームを今勉強してるんで、中村さんの方が狭間は詳しいと思うんですけど、はい、頑張りますみたいなことをおっしゃっていただいて、はい、ありがとうございますって言ってたんですけど、この間ね、笑うシーンがあって笑い長すぎなのだからみんなの中でやっぱりその高笑いをずっとするっていう印象があるんだろうけど、こんなに長く笑えねえなと思って俺テストで息なくなっちゃって辛いなっつっていやでも俺は逆にそれが狭間谷の狂気っていうプランだと思っちゃって、もう面白くなりすぎちゃってえって引き笑いになってきたよね。まあまあまあ、それはよくねさんまさんみたいなのある俺あんな風に笑うの狭間か山崎隆二かどっちかだよっていうねあーみんな画廊伝説知らないまんさあでも上田さんにも聞いてみたいんですけれども、はい、アニメとゲームでやっぱり違いがあるかとは思うんですけど、演じてみての違いなんかもありますか、アフレコしながら。やっぱアニメってゲームと違って尺ってのがあるんですよ、はい、まあセリフの長さのことなんですけど、レイチェルってゲームやってくれた人は分かると思うんですけど、ものすごくゆっくり喋るんですよね。で最初1話の台本をもらって当ててみた時にもう絶対入んないんですよ、セリフが5行ぐらいあるんですけど、はい、でその時に普通のアニメの現場だったらとりあえずこの5行を入れてみようと思うんですけど、もうブレイブルーはみんなキャラもできてるし今更キャラを変えられないだろうって言って、はい、わざと、まあ、そのパクに合わせずにセリフを喋ったら、まあ、3カットぐらいこぼれたんですよね。で結局セリフを、まあ、ほとんどのセリフを、ね、カットしてもらって、そうですね、多いセリフなんか3行全カットとか、だからたっぷりその今までのレイチェルのキャラを崩さないように言葉を選んでもらったって感じですかね。なんで毎回チェックで必ず僕は立つようにしてるので、ものすごくキャラクターをやっぱり大事にしてる作品なんですね。レイチェル様がブレちゃいけないから早口で喋ったらおかしいんですよ。だから台本を詰めたり俺が巻くっていう。そうそう、次回予告が10秒しかねえのにデコ先生が30秒ぐらいの台本適当に書いてきやがって本当だよ。いやいや、掛け合いなのに杉田くんのセリフで終わっちゃって、あれって。そうそうそう、いやいや、レイチェル様を早くしてください、もう俺が許さないぜって言って、いや思いますよ、この並び見て思ったんですけど、やっぱりセリカがなんかいとこのお姉ちゃんとお母さんを足したようなキャラで、でノエルは幼馴染で、じゃあレイチェルってラグナにとって何かなと思いました。おばあちゃん。あー、でも分かるかも。そうか。ただアグレッシブで若々しくて何でも知ってて、うん、恋もできちゃうおばあちゃんだから、これはたまったもんじゃないぞっていうね。そうね、いやでもアニメでの立ち位置は本当にレイチェルはすごいことになるので、あとバルケンハイン喋ったら、うん、みんながはーってなるんだよね。それ話す、そうそう、ぐーってなるんだよね。
これは楽しみにしててください。聞いてるだけで楽しそうですね。アフレコもそうだけどね、ゲームもこれからすごく気になるところだと思います。ということで、はい、ということで、え、あ、もう時間が来ちゃいました。来ちゃいましたよ。早い。司会が慌てるの。いやだって早いよね。でも時間なんです、ごめんなさい。ということで、そろそろ終了のお時間です。最後に出演者の皆様よりファンの方へ向けてメッセージをお願いできますでしょうか。よろしゅうございますか、はい、まずは森さんからお願いします。あ、僕ですか、はい。先ほどちょっとだけ触れ忘れたんですけど、アニメオルターメモリーの方なんですけど、びっくりするぐらいノエルがヒロインやってるんで、それを期待してみてください。さあ続いて中村さんお願いします。はい、そうですね、はじめまして、中村です。今回、まあ、ゲームの、新バージョンとそしてアニメということなんですけども、このブレイブルーのゲームに関わった最初の頃から、まあ、そこにいる森プロデューサーはですね、もういつかはアニメにしたいと、それが一つの目標であり夢だからということを語ってたんですけども、あれがもう何年ですか、6年。そうですね、6年7年そうですね、6年前です。中村さんに初めてお会いしたの6年前です。そうですよね、僕は一、はい、つ目のやつのバージョンの家庭用に移る際からだったん で、はい、あれなんですけど、その時からもう6年7年かけてようやく叶うというところで、多分誰よりも楽しみにしてるのは森さんだと思うんですけども、その次ぐらいにですね、皆さんに楽しみにしていただいて秋から本当に始まりますので、見ていただいてですね、ゲームやったことない方にもストーリーもですね非常に楽しめるので、格ゲー苦手という方にも見ていただいて、でそこからこう家庭用でちょっとストーリーモード遊んでもらえればいいかなと思っておりますので、まあ、ぜひよろしくお願いします。続いて上田さんお願いします。はい、ブレイブルーがとうとうアニメ化するということで今、アフレコ中なんですけども、まあ、まだ完全に色ついた作品っていうのを見てるわけじゃないんですけど、たまにパッパッと映る絵を見てるとめちゃめちゃ綺麗で、ブレイブルーの世界観とかキャラクターをとっても大事に作ってもらってるんだなって、キャストとしてすごく楽しみになりました。皆さんもぜひ見ていただいて、もうすぐクロノファンタズマの家庭用のも発売になりますので、合わせて楽しんでいただけると嬉しいです。今日はありがとうございました。続いて近藤さんお願いします。はい、ゲームではキャラクターごとのストーリーで分かれてましたが、今回のアニメでは、キャラクターもみんな一緒に出てきます。ストーリーが一本にまとまって皆さんにより分かりやすくなっているかと思いますので、アニメから入る方も、ゲームをやっていただいている方もとても楽しんでいただけるものだと思っております。今回アニメはヒロインノエルがちゃんとやっております、活躍しております。皆さんにちゃんとヒロインはノエルだと、認識していただけるかと思いますので、ぜひアニメよろしくお願いいたします。今日は本当ありがとうございました。さあ最後に杉田さんお願いします。はい、まあ、ヒロインすごい強調する人このさんいますけども、皆さんですね、格闘ゲームというのはですね、まあ、アニメから入った人、ゲーセン のアーケードから入った人いろいろいると思うんですけども、格闘ゲームって自分で僕は物語が作れるジャンルだと思っています。自分でプレイヤブルとしてプレイヤーとして選んだキャラが主人公です。だからバングの方が主役でもいいんですよ。それは皆さんで完結作る紡ぎ出すことのできる物語なので、アニメは一つの答えは用意してありますけども、そこから世界観が気になった人は自分で物語が作れます。ですのでクロノファンタズマから入るのもよし、対戦で気になった人は僕は正直な話するとオンラインの対戦環境としてブレイブルーって相当よくできてます。はい、なんかみんなでマジカルビートみたいなキャラクター作ってね、アドホックパーティーしようぜって言って、今井さんかわいいっていうのもあるかもしれないしね、そう、てめえこの野郎プラチナみたいなもんね、みんなマナーよくねなのでみんながみんなで物語を作れるこのブレイブルー、まあ、今後ともいろんな楽しみ方があるっていうのは本当に一つのコンテンツに対して大変幸せな時代なので、皆さんこの幸せはみんなが用意できるものじゃないし、みんなが維持できるものじゃないんで、あるってことは本当に幸せなんです。皆さん今後ともブレイブルーよろしくお願いします。皆様今日は本当にありがとうございました。短い時間で申し訳ございませんでした。会場の皆様大きな拍手でお送りください。ありがとうございました。ありがとうございました。
入れてみようと思うんですけど、もうブレイブルーはみんなキャラもできてるし、今更キャラを変えられないだろうって言って、はい、わざと、まあ、そのパクに合わせずにセリフを喋ったら、まあ、3カットぐらいこぼれたんですよね。で結局あのセリフを、まあ、ほとんどのセリフを、ね、カットしてもらって、そうですね、多いセリフなんか3行全カットとか、だからたっぷりその今までのレイチェルのキャラを崩さないように、はい、言葉を選んでもらったって感じですかね。なんで毎回チェックで必ず僕は立つようにしてるので、うん、ものすごくキャラクターをやっぱり大事にしてる作品なんですね。レイチェル様がブレちゃいけないから、早口で喋ったらおかしいんですよ。だから台本を詰めたり俺が巻くっていう。そうそうそう、次回予告が10秒しかねえのに、デコ先生が30秒ぐらいの台本適当に書いてきやがって。本当だよ。いやいや、付き合いなのに杉田くんのセリフで終わっちゃって、あれって。そうそうそう。いやいや、レイチェル様をあの早くしてください、もう俺が許さないぜって言って。いや思いますよ、この並び見て思ったんですけど、やっぱりセリカがなんかいとこのお姉ちゃんとお母さんを足したようなキャラで、で、あのノエルは幼馴染で、じゃあレイチェルってラグナーにとって何かなと思いました。おばあちゃん。あー、でも分かるかも。あの、そうか。ただアグレッシブで若々しくて何でも知ってて、恋もできちゃうおばあちゃんだから、これはたまったもんじゃないぞっていうね。そうね。いやでもアニメでの立ち位置は本当にレイチェルはすごいことになるので、あとバルケンハイン喋ったらみんながはーってなる。する。それは楽しい。そうそう。ふーってなるんだよね。これ楽しみにしててください。聞いてるだけで楽しそうですね。アフレコもそうだけどね、ゲームもこれからすごく気になるところだと思います。ということで、はい、ということで、あ、もう時間が来ちゃいました。来ちゃいましたよ。早い。司会が慌てるの。いやだって早いよね。でも時間なんです、ごめんなさい。ということで、そろそろ終了のお時間です。最後に出演者の皆様よりファンの方へ向けてメッセージをお願いできますでしょうか。よろしゅうございますか、はい、まずは森さんからお願いいたします。はい、先ほどちょっとだけ触れ忘れたんですけど、アニメオルターメモリーの方なんですけど、びっくりするぐらいノエルがヒロインやってるんで、それを期待してみてください。さあ続いて中村さんお願いします。はい、そうですね、はじめまして、中村です。今回、まあ、ゲームの、新バージョンと、そしてアニメということなんですけども、このブレイブルーのゲームに関わった最初の頃から、まあ、そこにいる森プロデューサーはですね、いつかはアニメにしたいと、それが一つの目標であり夢だからということを語ってたんですけども、あれがもう何年ですか。6年。そうですね、6年7年。追加ということで参戦ですね。参戦なんですね。はい、はい、このテルミさんについてお聞きしたいんですが、あ、もともと、はい、そのブレイブルーという世界の中で6英雄っていう、はい、存在があるんですけど、はい、まあ、その中の一人に結城テルミという、うん、まあね、すごく悪いやつなんですけど、はい、はい、まあ、そちらの方が、プレイヤブルとして、はい、参戦することになりました。なるほど、はい、いや悪いって言ってますけど、はい、悪いなんてもんじゃない、激悪だぞ。激悪。そうだよ、うん、俺だって俺 M じゃないのに、はい、M になるかもって思うぐらい強力だからね。で使ってると俺そんなに S じゃないのに俺ド S になれるかもっていうぐらい相手を踏むからね、こうやって。そうよ。そうなんですか。踏みつけるんですね。そう、いや、いい感じでいっぱい踏みつけますね、うん、はい、やられると M に覚醒して、やると S に覚醒するっていう素晴らしいキャラクターです。中、はい、うん、村さん、テルミーさん、はい、踏みつけるんですか。踏み、そうですね、まあ、今回いっぱい踏ませていただいたんですけども、はい、ちょっとですね、収録の時につらかったのはですね、うん、まあ、そんな思い出も話しちゃっていいんですか。いいですよ、また聞く時は聞きますんで、また聞くんかい。いいですいいです、どうぞ。収録の時に何がつらかったかっていうとですね、僕がやってきたはずなのに、ちょっと今のテルミっぽくないんでもう一回お願いしますって言われた時に、うん、お前らなんで俺ずっとやってきてんのに今更になってプレイヤブルだからってそんな言うんだよって、意地悪だなって思いました。言った記憶があります。何ですか森さん、ブレイブルーは中村に対して激エスすぎますよ本当に。そうですか。エンディングを全パターン取らすんですこの現場は。
そうだよ、また何回ネメシスホライゾンって言いづらいことを言わせるつもりなんだよ。そうだね、贅沢ですね。あれあれ言い訳させてください。あれ今僕は1パターンでいいですよって言ったら、中村さんがあのちゃんとキャラクターに対して気持ちがあるから全部やるっていう風に言ったじゃないですか、その時。あれなんですよね、部分部分そのラグナーとかそういう風に言うやつが何箇所かあるんですよ。だからそこだけちょっと取らせてくださいって、で、まあ、転用できるところもあるしってなってたんですけど、つながりだから、はい、ここだけラグナーのテンション、まあね、レイチェルへのテンションってみんなバラバラなのに、次は言ってるヒャッハーってなってるとちょっとおかしいからっていうのは言ったかもしれませんけど、辛かったです。そこはね、でもやりきったんですね。やりきって終わったと思ってたんですけど、別なキャラって言われてテルミって言われたんです。うん、そしたらね、悪い方だけが独立しちゃったっていう、あの辛い方だけ出てきた。本当だよ。森さん、この先ギャグルートまたやることがあったら、今度はいい方だけが凝縮された新しい第三の中村をやろうとしてるだろ。綺麗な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 中村、ゆうちさんが出てくる。そう、綺麗な中村さんはだってもういろんなところで見てるじゃないですか。どれどれだよ。大体いや分かるから言えよ。はい、すごい。じゃあストーリーモードがね、まあ、30時間あるということで、まあまあ長すぎなの。だから、あ、みんなの中でやっぱりその高笑いをずっとするっていう印象があるんだろうけど、こんなに長く笑えねえなと思って、俺テストで息なくなっちゃって辛いなっつって。いや、でも俺は逆にそれがあの狭間谷の狂気っていうプランだと思っちゃって、もう面白くなりすぎちゃって、えっ、えっ、って引き笑いになってきたよね。まあまあまあ、それはよくね、あのさんまさんみたいなのある。俺あんな風に笑うの狭間か山崎隆二かどっちかだよっていうね。あ、みんな画廊伝説知らないまん。さあ、でも上田さんにも聞いてみたいんですけれども、はい、アニメとゲームでやっぱり違いがあるかとは思うんですけど、演じてみての違いなんかもありますか、アフレコしながら。やっぱアニメってゲームと違って尺ってのがあるんですよ、はい、まあ、あのセリフの長さのことなんですけど、レイチェルってゲームやってくれた人は分かると思うんですけど、ものすごくゆっくり喋るんですよね。で、最初1話の台本をもらって当ててみた時にもう絶対入んないんですよ、セリフが5行ぐらいあるんですけど、はい、でその時に普通のアニメの現場だったらとりあえずこの5行を入れてみようと思うんですけど、もうブレイブルーはみんなキャラもできてるし、今さらキャラを変えられないだろうって言って、はい、わざと、まあ、そのパクに合わせずにセリフを喋ったら、まあ、3カットぐらいこぼれたんですよね。で、結局あのセリフを、まあ、ほとんどのセリフを、ね、カットしてもらって、そうですね、多いセリフなんか3行全カットとか、なんかたっぷりその今までのレイチェルのキャラを崩さないように言葉を選んでもらったって感じですかね。なんで毎回チェックで必ず僕は立つようにしてるので、ものすごくキャラクターをやっぱり大事にしてる作品なんですね。レイチェル様がブレちゃいけないから、早口で喋ったらおかしいんですよ。だから台本を詰めたり俺が巻くっていう。そうそうそう、次回予告が10秒しかねえのに、デコ先生が30秒ぐらいの台本適当に書いてきやがって。本当だよ。いやいや、付き合いなのに杉田君のセリフで終わっちゃって、あれって。そうそうそう、いやいや、レイチェル様をあの早くしてください、もう俺が許さないぜって言って、いや思いますよ、この並び見て思ったんですけど、やっぱりセリカがなんかいとこのお姉ちゃんとお母さんを足したようなキャラで、で、あのノエルは幼馴染で、じゃあレイチェルってラグナーにとって何かなと思いました。おばあちゃん。あー、でも分かるかも。あ、そうか。ただアグレッシブで若々しくて何でも知ってて、恋もできちゃうおばあちゃんだから、これはたまったもんじゃねえぞっていうね。そうね、いやでもアニメでの立ち位置は本当にレイチェルはすごいことになるので、あとバルケンハイン喋ったらみんながはーってなる、ね、それはなんか、そうそう、ふーってなるんだよね。これ楽しみにしててください。聞いてるだけで楽しそうですね。アフレコもそうだけどね、ゲームもこれからすごく気になるところだと思います。ということで、はい、ということで、え、あ、もう時間が、もう、まあ、最初の方は傍観者というか観測者っていう立ち位置でずっと外から見てた感じなんですけど、はい、今回クロノファンタズマになってからは、はい、そこに一歩踏み込んだストーリーの大元に絡んでくるような行動を起こすようになってますね。相当踏み込んでますよね、今回ね、はい、あとミュウっていうあの近藤さんがやられてるキャラクターがいるんですけど、はい、まあ、このキャラクターがあのゲーム中で出てくる時とかね、レイチェルが後ろについて、そうそう、はい、あんた親になさいみたいな感じのですよ、ね、だいぶ肩入れ始めましたね、はい、とにかく近藤さんの演じてるキャラが多いので、はい、あの現場も結構混乱するのね。るミュウってちょっと似てるんですよ。
で、これでもしキャストに蝶さんが入ってきたらますます分かんなく、蝶ってな、そう、ニューミュー蝶っていう、すいません。はい、続いてノエル役の近藤さんにキャラクターのお話と演じられてみての感想など、はい、そうですね、今回、はい、今作はですね、やっぱりノエルもその椿椿って感じだったんですけれども、うん、いろんなキャラクターと絡むようになりまして、はい、ラグナとあとジンと、はい、普通になんか喋るシーンが出てきました。そうですね、はい、はい、それがすごいやりたかったんで僕、はい、こちら限定の今回のボックスなんですけれども、はい、綺麗なイラストを描いていただいたんですけれども、はい、ヒロインね、ノエル、こちらなんですけれども、はい、セリカがですね、めちゃくちゃ一番前にいてですね、今姫様がセンターを取ってるわけですよ。姫様が真ん中にいらっしゃいます。ヒロインが、ごめんね、手の形が、いや、ちょっと16連射的な、その方は引退したんですよ。16連射的なタカをやってしまいます。タカって言ったな、生放送ですから、あまりね、これ生放送なんですか。そうですよ、全国に最初からやっていいですか。やらないでください。神は言っている、ここで死ぬ定めではないとって、戻るんでしょ、こうやって。あれノエルさん、昨日もね、この、はい、スペシャルステージに出られて、はい、ヒロインを私だっていう話をされていたんですけど、はい、レイチェルさんがヒロインではないんですか。どうなん、一応メインヒロインはノエルだから、ノエル立てといた方がいいよ。そうですね、まあ、なんで、そうですね。まあですけど、限定版の真ん中にレイチェルがいるんですよね、今回ね。いる人がやっぱりヒロインかなとかちょっと思っちゃったんですけど、りょうさん違うんですよ。あ、違うんですか。はい、これはね、いや、だってもうレイチェル様取る気満々だぜ。完全にレイチェルさん推しなんですけれども、得点はレイチェルのヒゲ派だぞ、はい、エンドロイド、これはノエルついきましたから、ありがとうございます。これ2回目がレイチェル様。いや、いや、あるよ、あるよ、得点のサントラだって。あ、シェリカ。おかしいわ。 あるって、ある、どっかに、どっかになんかノエルのなんかあるって。中村さん、探してください、探してください。ないっぽい、ほんと。あれじゃないですか、ゲーム本体の方がね、あ、結構ほら、ゲームのパッケージ、パッケージにパッケージ、辛い方だけ出てきた。本当だよ。森さん、この先ギャグルートまたやることがあったら、はい、今度はいい方だけが凝縮された新しい第3の中村をやろうとしてるだろ。綺麗な中村、ゆうちさんが出てくる。そう、綺麗な中村さんはだってもういろんなところで見てるじゃないですか。どれだよ、大体。いや、分かるから言えよ。はい、すごい。じゃあストーリーモードがね、まあ、30時間あるということで、まあまあ、その中に相当、まあ、僕だけじゃなくて皆さんですけど、はい、ボイスは取ってますよ、うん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 、なるほど。では続いてレイチェル役の上田さんに、はい、レイチェル、どんなキャラクターなんでしょう、演じてみてどうでしたか。レイチェルは、まあ、一番最初のシリーズからずっと出ているキャラクターなんですけども、はい、まあ、最初の方は傍観者というか観測者っていう立ち位置でずっと外から見てた感じなんですけど、今回クロノファンタズマになってからはそこに一歩踏み込んだストーリーの大元に絡んでくるような行動を起こすようになってますね。相当踏み込んでますよね、今回ね、うん、はい、あとミュウっていう、近藤さんがやられてるキャラクターがいるんですけど、はいはい、まあ、このキャラクターがゲーム中で出てくる時とかね、レイチェルが後ろについて、そうそう、はい、あんた親になさいみたいな感じの。ですよ、ね、だいぶ肩入れ始めましたね。とにかく近藤さんの演じてるキャラが多いので、はい、現場も結構混乱するのね。ミュウってちょっと似てるんですよ。で、これでもしキャストに蝶さんが入ってきたらますます分かんなく、蝶ってな、そう、ニューミュウ蝶っていう、ね、すいません。はい、続いてノエル役の近藤さんにキャラクターのお話と演じられてみての感想など、はい、そうですね、今回、はい、今作はですね、やっぱりノエルもその椿椿って感じだったんですけれども、うん、いろんなキャラクターと絡むようになりまして、はい、ラグナとあとジンと、はい、普通になんか喋るシーンが出てきました。そうですね、はい、はい、それがすごいやりたかったんで僕、はい、こちら限定の今回のボックスなんですけれども、はい、綺麗なイラストを描いていただいたんですけれども、はい、ヒロインね、ノエル、こちらなんですけれども、はい、セリカがですね、めちゃくちゃ一番前にいてですね、今姫様がセンターを取ってるわけですよ。姫様が真ん中にいらっしゃいます。ヒロインは、ごめんね、手の形が、いや、ちょっと16連射的な、その方は引退したんですよ。16連射的なタカをやってしまいます。タカって言ったな、生放送ですから、あまりね、これ生放送なんですか。そうですよ、全国に最初からやっていいですか。やらないでください。神は言っている、ここで死ぬ定めではないとって、戻るんでしょ、こうやって。あれノエル
さん、昨日もね、この、はい、あのスペシャルステージに出られて、はい、ヒロインを私だっていう話をされていたんですけど、はい、レイチェルさんがヒロインではないんですか？どうなん、一応メインヒロインはノエルだから、ノエル立てといた方がいいよ。そうですね、まあ、なんでそうですね、まあですけど限定版の真ん中にレイチェルがいるんですよね、今回ね。いる人がやっぱり